もしも明日死ぬとしたら、それでも僕は笑うだろうか。もしも今日が最後なら、誰に何を叫ぶだろうか。分かっていることはただ一つ。もしも今日が人生最後なら、僕はきっとあの日のことを後悔する。泥まみれのリンゴを握りしめ、雨に打たれたあの日のことを、笑顔も涙も失ったあの瞬間を。たとえ明日世界が滅びても、今日僕はリンゴの木を植える。若くして日本へ来たオム、笑わないピエロの習字。そんな彼らが一人の少女と出会う。消せない過去、見えない未来、いびつな感情をむき出しにしながら、大切なことに気づかされていくミステリアスな感動ストーリー。「たとえ明日世界が滅びても、今日僕はリンゴの木を植える」。SB クリエイティブ。